皆さん、こんにちは。ぜひ最後までご覧いただき、コメントいただけると嬉しいです。日本が誇るトッププロゴルファー、松山英樹選手。2013年のプロ転向後、わずか1年で国内ツアーの新人賞金王に輝くなど、その類まれなる才能は早くから注目されていました。しかし、その陰には想像を絶する苦労があったのです。松山選手は、デビュー当時を振り返ってこう語ります。確かに怪我をしたのは苦しかったですけど、それ以上にしっかりとした目標が目の前にあったので、それを達成することだけを考えていました。アマチュア時代からプロの試合に出て、プロでもやれる自信があったから、なんとか乗り切れたのだと思います。その目標とは、PGA ツアーの舞台に立つこと。松山選手は、日本ツアーを1年で卒業することを心に決め、背中や左手親指の痛みに耐えながら戦い抜いたのです。その努力が実を結んだのは、2014年のこと。松山選手は PGA ツアーで初優勝を飾り、日本中に衝撃を与えました。しかし、前年に負った左手親指の怪我は予想以上に深刻で、その後も選手生命を脅かし続けることに。2017年の全米プロゴルフ選手権は、松山選手にとって忘れられない大会となりました。最終日、単独首位から出るも、優勝争いの大舞台で力尽きてしまったのです。このゴルフでも勝てないんだと、悔しさがこみ上げる中で、松山選手は重要な事実に気づきます。それは、怪我をした後のスイング修正を先送りにしてきたこと。そこに優勝を逃した原因があったのです。あの試合でミスをした原因というのは、怪我してから手をつけるのを先延ばしにしていたものだったので、それに取り組まなきゃ勝てないんだな、というのも分かったんです、と松山選手は振り返ります。あれから4年、2021年のマスターズを迎えた松山選手の姿は、以前とは明らかに違っていました。今週はいけそうな気がする、と語るほどの自信に満ち溢れた表情。4日間の熱戦を制し、栄光のグリーンジャケットを手にした瞬間、松山選手の言葉からは安堵と喜びが伝わってきました。マスターズに勝ったということですごい自信になりました。マスターズチャンピオンとして名前が残りますし、どこに行ってもそういう言葉をかけられるので、それはすごく嬉しく思います。長年の悲願を達成した松山選手、その裏には常人の想像を超える努力と忍耐がありました。マスターズ制覇という偉業を成し遂げた松山英樹選手、その次なる目標として浮上しているのが、パリオリンピックへの出場です。ゴルフは2016年のリオ大会で112年ぶりに五輪競技に復活しましたが、当時の松山選手は出場を辞退。自家熱の流行などを理由に挙げていました。2021年の東京大会には出場しましたが、メダル獲得はなりませんでした。しかし、最近になって松山選手のパリ五輪へのスタンスに変化が見られます。日本ゴルフ協会の関係者によれば、松山選手は当初、パリ五輪に出たいという気持ちはそんなになかった。でも、ジェネシス招待で優勝した時に、出てもいいかな、というスタンスに変わったと聞いている、とのこと。優勝という結果が、松山選手の五輪に対する意識を変えたようです。過去2大会でメダルに届いていない日本勢ですが、松山選手の出場が実現すれば、初の金メダル獲得が大いに期待できるでしょう。日本ゴルフ協会も、松山選手が最高のコンディションで臨めるよう、ウェアやシューズなど細かな部分まで、選手のニーズに合わせたサポートを行う方針だといいます。パリ五輪の出場資格は、2024年6月17日時点の世界ランキングを基準に決定。現在の松山選手の順位は15位で、日本勢2位の中島啓太選手を大きく引き離しています。あとは本人の意思次第といったところでしょう。松山英樹選手の活躍は、彼の懐事情にも大きな影響を与えています。2023年の年収は約19億円。内訳は、獲得賞金が約 5.9 億円。スポンサー契約料が推定13億円といいます。注目すべきは、スポンサー収入が賞金の2倍以上に上ることです。松山選手が契約を結ぶスポンサーは、オークリージャパン、ダンロップ、レクサス、ロレックス、野村ホールディングス、
NTT データ、インディード、大塚製薬の7社と見られています。各社のロゴが入ったウェアやバッグを身につける選手の姿は、もはや松山選手の代名詞と言っても過言ではありません。一方、松山選手がプロ転向後に稼いだ賞金の総額は、2024年4月時点でおよそ70億円。その大半を PGA ツアーが占め、国内ツアーでの獲得額は 3.5 億円ほどです。もっとも、獲得賞金がすべて選手の懐に入るわけではありません。遠征に帯同するキャディやトレーナー、コーチ陣への報酬など、賞金の8から13% ほどが必要経費として消えていくのだとか。とはいえ、PGA ツアーのトッププロともなれば、その収入は桁外れ。加えて、選手にとって大きな魅力となっているのが、手厚い年金制度の存在です。PGA ツアーでは、一定の出場数をクリアした選手に対し、毎試合の賞金の一部を年金として積み立てる仕組みが用意されています。将来への資産形成として、こうした年金制度を活用する選手は少なくないようです。キャディにとっても PGA ツアーは、高収入を得るチャンスと言えるでしょう。報酬が選手の獲得賞金に連動するため、松山選手のキャディを務める早藤翔太さんの年収は、2023年だけで約3600万円に上ったそうです。トッププロのキャディは、単なるバッグ持ちではなく、戦略面でのアドバイスやメンタルサポートなど、選手の強力な味方として欠かせない存在なのです。2024年シーズンに入っても、松山英樹選手の快進撃は続いています。4月の時点で、すでに昨年の賞金獲得額を上回るペース。首の故障に悩まされた前シーズンを乗り越え、ドライバーもアイアンもだいぶ落ち着いてきているので、クラブを信じて頑張っていきたいと、松山選手は意気込みを語ります。日本人選手としては初の世界ランク1位に輝くなど、数々の金字塔を打ち立ててきた松山選手。その活躍は日本のゴルフ界に計り知れない影響を与え、多くの若手選手がツアーの扉を叩く原動力となりました。松山選手自身、東北福祉大学の後輩である植竹雄太選手、比嘉一貴選手らの活躍を見守る立場に、頑張っているな、優勝してほしいですね、と先輩としてエールを送ります。もちろん、自身もワールドクラスの選手として、さらなる高みを目指し続けるつもりです。マスターズ制覇、そしてパリ五輪での金メダル獲得、日本男子ゴルフ界の至宝、松山英樹選手の新たな目標は、私たち日本人の大きな期待と夢を背負っています。松山英樹選手のこれまでの歩みは、私たちに多くの感動と興奮を与えてくれました。ゴルフの魅力、スポーツの持つ力を改めて教えてくれた彼の姿は、プレーだけでなく、人間的な部分でも多くの人を引きつけてやみません。トッププロとして世界を舞台に戦い続ける松山英樹選手。彼の今後の活躍から、私たちは何を学び、何を感じ取ることができるのか、視聴者の皆さんと共に、その答えを探っていきたいと思います。今回の動画では、松山英樹選手の知られざる素顔に迫ってみました。彼の飽くなき向上心と努力の日々は、ゴルファーに限らず、私たちすべてに通じる何かがあるはずです。松山選手のさらなる飛躍を願いつつ、今日はこの辺で失礼します。今回の動画の感想や、扱ってほしい話題があればコメントいただけると嬉しいです。そして、この動画が良かったら高評価、チャンネル登録よろしくお願いいたします。